ナ愛です。7枚のうち5枚が過去になんと1億円以上で1億はい落札された高級絵画で、そりゃもうねわかるね。で残りの2枚がスタッフが書いた楽勝0円楽勝0円と1億円なんでね、まあ大丈夫かなと思うんですけれども、全然わかんない。はさ3番スタッフは書けなさそうだよね。これ何柄何柄なのこれ。これは結構筆でビャンビャンってやった感じかな。よし、もう一回他も見てみよう。2つあるんだよね、2つがそう0円。スタッフのやつ。でもそのさ技術面で言うとさ2番とか誰でも書けそう。わかる。でも最初は3番で手堅くいくわ。そうしよう。行こう。それでは3番は高級絵画です。いや210億 1億どころじゃなかった。これ210億これ210億。まあでもさっきの流れから言うと1番も結構ね、多分安牌っぽいよね。でもわかんないこの絶妙なタッチ。これはね、素人思いつかないと思う。そうだよね。なんか解釈が難しいからちょっとアートっぽい。アートだ。よし、これでいこう。1番は高級絵画です。いやすごい。これはある。よかった。ある。よかった。これ左なんなんだろうね。入ろうとしてんのかな、犬。そういうこと？あそこに4番とかさ、こういう質感ってさなかなか描けなさそう。これは白い線が真ん中にあるから白なのかな。おかしい。白っぽい線がセンターってそういうことか。かな。真ん中がセンター。そっかそっかそっか。真ん中がセンター。これはすごいね、アホっぽい発言。これこれはちょっと難しそうだよね。上もその白い部分もちょっと塗りのタッチがさ。よし、これでいく。お、4番は高級絵画です。いや59億円。やった。59億。すごい高っ。すごいね。でもまあこれで掴んできたよね。よし、次2番とかもさ、端っこのこのきっちり塗んない感じがさ、余白みたいなね。確かになんかプロなのかな。私も聞いたことある。やっぱり高級なお料理とかはお皿、でっかいお皿に対してちょこんとしかピャンってやるんだよね。ピャンそうピャン。これは無題なんだって作品で。怪しい。でもこれなんかさ関係ないかもだけど、これ書いた人結構闇抱えてそう。じゃあ7番とかちょっとわかんなすぎるの言ってみる？そんな勝負しちゃう？もうそう勝負？これブラックタワーだって。なんか安直じゃない？作品名全部でもだってホワイトセンターとかあったからさ、2番いや2番かな。2番かな。2番。でも私も2番結構怪しいと。5はないと思ってるの、私の中で。だから2番でいこう。よし、2番は高級絵画です。いや今残ってるのが5、6、7か。テッセ。これは高級でしょう。これは高級。よよし行こう。お、早い。6番は高級絵画です。いや1億4000万。アテッセって海なんだろうね。最後だね。最後をちゃんと選べたらもう正解、全問正解でいいと思う。無題か。ブラックタワー。ブラックタワー。ブラックタワーでいこう。ブラックタワー。7番は高級絵画です。いやだってそしたら5番はいくらなんですか？これでよし、やろう。絵画も手出そう。でも私もね思ってた。うすうすアート展しよう。キズのアート展。いいねいいね。やろう
順調だったよね。私なんか改めてやっぱアートってすごい奥が深いんだなって。ねえ、わかんないもんだね。難しかった。難しかった。でもね、私たちもちょっとアートで儲けるっていう新たな野望が新たな野望が生まれたのでいい企画だったんでしょう。それではキズナアイでした。またねー。チャンネル登録して